では次のチャプターに行きたいと思います。よいしょ。チャプター3、思わぬ再会。ギルドと名乗り去った謎のバルキリー、その正体はオーディンの知識をもってしても突き止めることはできなかった。バルキリーはヒルドを警戒しつつ地上にて魂の浄化を続ける。あ、魔法が2だって。あ、総延石手に入る。これ欲しいんだよな。行こう。ガルドバリオ、ここがガルドバと呼ばれていた土地か。ガルドバは俺が生きていた時代に栄えていた国だ。貿易で富を築き、軍事国家としても名を轟かせていた。この有様ではあるが、かつての面影は残っている。観光くらいならできそうだ。観光？冗談だ。そんなに睨まないでくれ。我々の使命は世界救済だ。優先順位をたがえてはならない。わかるとも。何を優先とするかは常に肝に銘じている。その余裕のなさは少々危うさを感じるが、さて行きましょうか。ガルドバリオ、これはなんだ。これは木なのか。多数の魂が集まり木の姿となっているようだ。ということはこれがナグルファルになるのか。ナグルファルやエインフェリアとは違う。滞留した魂がただ固まっているだけだ。消えた。浄化したのか。ああ、触っただけで浄化できるならアンデッドを倒すより随分楽だな。似たような気配を感じる。あたりを探すとしよう。なるほど、集魂樹って言うんだ。おっと、新モンスター。なんだあいつは、火に弱いぞ。まあ、剣で行ってみるか。新しい火の技、ドーン。危ない。よいしょ。武器変えてみよう。おい、追尾か。やめろ。こいつはレイピアに弱いぞ。オッケー。物理攻撃力30上昇。あ、いいね。ルーンの装着。武器のレベルが一定数以上になると武器にルーンを装着できる。一度装着したルーンも取り外すことができるよと。はい。これはなんだ？何？これはどういうことだ？何があった、バルキリー？この結婚歌だけなぜか読み取ることができないのだ。そんなことがあるのか。古くなりすぎて劣化でもしたか。わからないが、読み取れない以上はどうしようもない。いずれ読めるようになるかもしれない。気に留めた。あ、そういうのがあるんだ。切れそうだけど、 L2 で長押しして浄化することができます。はーい。その運命を終止符を打つ。いい形を貫く。我が下出てきたのに、その目を見事に。お前
よいしょ。あ、押してなんか木を吸ってたよね。でもよいしょ、これで届いたか。よいしょ。で、浄化と。結構手に入ったんじゃないこれ。150武器強化するかスキル取るか悩むな。ただこれ結構使うからこれをまだ取っておこう。130でしょ。とりあえず武器の強化を1段階上げておこう。剣がねまだ弱いから。この辺もで総延石不足な。でしょうね。浄化、よいしょ。断りに従わぬ者よ。ここね、なんだあれ。あー、インフェリアギミックね。はい、了解です。チュートリアルでやったやつだ。どうやら出番のようだな。ロックオンして死ぬ時を生きてる。リーゴ勝利を捧げる。チュートリアル、スキルサポートの設定。バルキリーのサポート召喚にて各種アクションでインフェリアを設定できる。キュアプラン。オッケー。無駄な抵抗だった。で、なんだ。キュアブラムス2。おほほほほ。なるほど。回復のランクが上がったタイプね。MP コストが倍になるわけか。いや、でも大事でしょう。回復はね、いくら効果が大きくてもいいわけですから。我が使命により貴様らを浄化する。ん？ん？ん？仲いいの？ジロジロ見てごめん。人に会ったのが珍しくて。あ、チャプター1で走り去ってた人だ。旅の人たちだよね。お、ああそうだ。二人で旅をしている。俺はイーゴン、こちらはマリア。君は？俺はアルマン。アルマン、奇遇だね。俺も旅をしているんだ。世界はこんなになっちゃったけど、探しているものがあってね。君たちも何か探しているみたいだったけど、もしかして不思議な木を探してたりする？ああ、その通りだ。さっき不思議な木がある場所を見かけたんだ。よければ案内するよ。それはありがたい。待て、その話は信用できるのか？何か企んでいたらどうする？おい、本人の前で言うことじゃないだろう。せっかくの手がかりなんだ。使えるものは使った方がいい。なるほど、一理ある。その場所まで案内してくれ。わかった、ついてきて。まったく、人間と親族の仲介は骨が折れる。いい人だね、イーゴンさん。
ここだよ。どう？探してた木かな？ああ、間違いなくこの木だ。大当たりだな。すごいじゃないか。待て。どうした？この気配は。モス！うわ！うわあ、死んだら。殴るぞ。すぐに浄化してやろう。待って、全然準備してない。ちょっと、待って。危ない。まずは剣だな。剣で試そう。行け。炎に弱いらしい。よいしょ。もう一度。プチチェンジ。いや、こっちだ、ウェポミーク。一つ武器。おー、ニョロニョロが出てきた。早くしよう。燃えろ。スガード、頭切れそうじゃない？やばい、痛い。ちょっと待って、痛い。回復。そういう攻撃してくんの？一個ガチャ押しで避けたっていうか、やつしないといけない。このね。キュアブラムスクした。はい、入り口燃えてー。
危ねえ。お回復薬バンバン飲んでんだけど、あんま使いたくないんだけどな。お、これ剥げてんのかい。よいしょ。もうやろう。めっちゃ強い、怖い。誰？あ、氷の子だ。パチパチパチ、ナイス。あ、こいつは強き魂の持ち主よ。お前の名は何という？私の名はパチパチパチ、ナイス。パチパチパチ。サイファ。サイファ。サイファよ。ナイス。お前は神の戦士に選定された。その栄誉を欲するなら、この手を取るがいい。私は栄誉など欲しません。この世にはもう、私が欲するものなど。いなくなっちゃった。なぜ人として最高の栄誉を拒む？気持ちはわからんでもない。俺も一度は断っただろう。不可解な。まあいい、まずは木からだ。